この教皇の間はアテナ神殿から最も近く、アテナからは最も遠い。それでも私に忠誠を誓うか、アフロディーテよ。はい、バラは肥沃な土壌にしか目を下ろさないものです。これはサクリファイスの試練、やめてください先生。これはシュン自ら望んだこと。シュンも死は覚悟の上だ。このアンドロメダチェーンから抜け出せなければ、シュンにアンドロメダのセイントになる資格はない。よくやったぞシュン、お前はアンドロメダのクロスに認められたのだ。チェーンの束縛から抜け出し、さらに制御する。ついにやり遂げたな、シュン。これも全て先生のご指導のおかげです。そしてジュネさんにもお世話に。まだだシュン、まだ私の試練が残っているぞ。怒りの鎖、最後の仕上げはこれだ。そうだ、イーグル2クラッシュ。ツル成長、怒りの鎖、ビッグトルネード。まだまだだよ。覚悟を決めな。とどめだ、帽子の火を。イーグルプロテクション。ツル成長、怒りの鎖、ビッグトルネード。怒りの鎖、覚悟を決めな。とどめだ、帽子の火を。魔物スキュラ、イーグルプロテクション。とどめだ、ターツル成長、怒りの鎖、正義を守る。魔物スキュラ、まだまだだよ。とどめだ、帽子の肥沃。覚悟を決めな。怒りの鎖、くらえ聖獣の牙を。イーグルプロテクション、覚悟を決めな。とどめだ、最後の仕上げはこれだ。まだまだだよ。ツル成長、怒りの鎖、リーグチェーン。イーグルプロテクション、リーグチェーン。やシュン、お前のコスモはほぼセブンセンシズに達している。だがお前は敵に対して優しすぎる。確かにセイントにとって戦いは避けられません。でも僕は殺し合う以外に争いを解決する方法があると信じています。よし、それこそが
アンドロメダ星座の神髄、自己犠牲と慈愛、それこそがクロスがお前を選んだ理由だ。今のサンクチュアリは暗雲に包まれている。だからこそ戦いの本質は平和の追求であることを忘れるな。シュン、セイントになったら何をするつもりだい？日本に帰って兄さんを探すつもりです。アンドロメダ島からは随分遠いね。シュン、いつかまた会える日が来るかい？ジュネさん、見せたいものがあるんです。見てください。このアンドロメダ島は昼は灼熱、夜は寒冷の地だから、こんな小さな花を育てるのがやっとでした。僕がいない間はこの花がジュネさんのそばにいます。シュン、感じましたか？先生のコスモが突然消えた。何事もなければいいけど。どうして先生がこんなことに？一体誰が？ジュネさん、誰の仕業か分かるんですか？12人のゴールドセイントの中に確かバラを武器に使う者がいる。それは誰です？兄さんと再会できたらサンクチュアリに行って必ず先生の仇を取ります。なんだって？いけない、先生でさえかなわない相手だよ。犬死にするだけだ。ごめんジュネさん、一刻も早く日本、そしてサンクチュアリに行かないと。それなら先に私を倒してからにしな。くらえ、聖獣の牙を。そら、これからだよ。覚悟を決めない。怒りの鎖、帽子の火を。まだまだだよ。怒りの鎖、ビッグトルネード。やっ、消えろ。ビッグトルネード。ツル、成長。なあ、魔物好きだ。これからだよ。無知貫通、覚悟を決めな。とどめだ、ビーグチューン。魔物スキュラー、イーグルプロテクション。覚悟を決めな。くらえ、帽子の火を。魔物スキュラー、これからだよ。ツル、成長。ツル、成長。くらえ、魔物スキュラ。イーグル、プロテクション。はっ、覚悟を決めな。消えろ、帽子の火を。ビッグトルネード、イーグルプロテクション。
私が生かせはしないよ。お前を死なせたくない。ジュネさん、先生の埋葬をお願いします。それに僕も犬死にはしません。信じてください。シュン、絶対に死ぬんじゃないよ。この木にはバラの香りが充満している。酔ってしまいそうだ。先生を殺害したゴールドセイントだ、間違いない。来い、ピースケスのセイント。うわ、なんて美形だ。12級の最後の僧侶級を守るセイント、その美貌は88名のセイントの中でも一番、星も光を失うほどの容貌だと。でもその内心は。来い、あいつを倒せば教皇の間だ。決めな。怒りの鎖、帽子の火を魔物スキュラー、それ、イーグルプロテクション、鶴成長、とどめだ、帽子の火を、怒りの鎖、正義を守る魔物スキュラー、イーグルプロテクション、やっ怒りの鎖、くらえ、正義を守る、なに、イーグルプロテクション、覚悟を決めな。怒りの鎖、くらえ、帽子の火翼、ビッグトルネード、何の、これからだよ、すぐ成長、怒りの鎖、正義を守る、くらえ、正義を守る、せいや、教皇のままで一気に進んでくれ。この僧侶級は僕に任せて、僕とあの男の間には決着をつけなければならない因縁があるんだ。アッシュ、必ず追いついてこいよ。
アフロディーテ、あなたが先生の霊に詫びてアテナの元に戻るなら僕もここまでにする。ダイダロス先生は僕の恩師だ。なぜ先生を殺した？これまでの戦いは前に進むためのものだった。でもこれは先生の敵討ちだ。教皇の命令は絶対だ。教皇の命令に背いたダイダロスには死あるのみだ。教皇は私利私欲でこの戦争を起こしたんだ。あなたが過ちに気づいてくれるのなら。それがどうしたというのだ。教皇が正義でないと知りながらなぜ忠誠を誓うんだ。バラは肥沃な土壌にしか根を下ろさないのだ。怒りの鎖、正義を守る魔物スキュラー、エクスカリバー、まだまだだよ。覚悟を決めな。とどめだ。リーグチェーン、イーグルプロテクション、ツル成長。フラッシュ、ツル成長。くらえ、リーグチェーン。これからだよ。ツル成長。怒りの鎖、正義を守る。イグトルネード、イーグルプロテクション、覚悟を決めな。とどめだ。帽子の火よけ、覚悟を決めな。くらえ、最後の仕上げはこれだ。イーグルプロテクション、ツル成長。怒りの鎖、怒りの鎖、くらいな。覚悟を決めな。怒りの鎖、正義を守る。イグトルネード、イーグルトゥフラッシュ、覚悟を決めな。とどめだ。帽子の肥沃、魔物スキュラー、イーグルプロテクション、はっ、怒りの鎖、正義を守る。へぇ、イーグルプロテクション、覚悟を決めな。消えろ、正義を守る。これからだよ。怒りの鎖、ビッグチェーン。何？ビッグトルネード。
怒りの鎖、帽子の火翼、イーグルプロテクション、鶴成長、とどめだ、正義を守る、やるじゃないか、へん、これからだよ。覚悟を決めな。怒りの鎖。イーグルプロテクション。ペガサスの君も私のバラによって死ぬのみだ。アフロディーテ、あなたはネビラストリームに封じられた。次に技を放てば砕け散るのはあなただ。ネビラ星雲。アフロディーテ、あなたはネビラストリームに封じられた。次に技を放てば砕け散るのはあなただ。君が死を超越するほどの力を持っていたとはな。これでもまだ悔い改めようとしないのか。甘いな。バラは咲き誇るその土壌から離れることはない。摘み取ろうとする者には容赦なく刺し傷を負わせるだけだ。甘いな。バラは咲き誇るその土壌から離れることはない。やめろ。無理に技を放てばストリームがあなたの体を砕く。受けろ、ブラッディローズ。このバラのように草魚球に舞い散るのが私にとって最高の宿命か。花は本来美しくかぐわしくあるべきで、人と人は本来傷つけ殺し合うべきじゃない。アフロディーテ、あなたはバラ本来の美しさを忘れてしまったんだ。